皆さんこんにちは。いかがお過ごしですか？もう動画のサムネイルにもある通り、今回の旅行でバッグを購入しましたので、今日は開封動画を撮っていきます。でもその前にですね、以前私たちがパリに行ってそのエルメスの動画を投稿してから結構今ね状況が変わってきているので、今日はその辺のアップデートもしていきます。今後パリに行かれる方の少しでも参考になればと思います。 with nuns。 まず去年末に投稿した今年1年のエルパト動画をご覧になられた方はご存知、前回パリのエルメスのセーブル店でお買い物をした際に SA さんと WhatsApp で連絡先を交換していました。でね、今回フライトの2週間ぐらい前にその方に今回行きますということと、今回もお買い物をヘルプしてほしいという風なメッセージを送ったところ、返事が来ませんでした。厳密に言うと送られてはいるんだけど見ていないということで、行く前から可能性という一つの扉が閉ざされました。でね、本当に厳しいみたいで、以前は5つ星ホテルのコンシェルジュが直接エルメスのレザーのアポイントメントを取ってくれるということがあったみたいなんですけど、今もうそれができないみたいです。で中にはそのフライトの 2,3 週間前に仲良くなった SA さんにお知らせして、で直接アポイントメントを取ってもらうという方もいるみたいなんですが、今回の私には無理でした。でもね、可能性は一つでもあるならトライした方がいいと思います。さて、今年もエルメスは値上げをしたにもかかわらず、それも全く関係なくその人気は青天井という感じで、今回ね、私たちもこの旅で何度かエルメスのお店に足を運びましたが、もう常にお客さんでごった返していました。なので抽選にトライする人も1日1万人を超えていて、クリスマスの時期になるとそれが2万人近くなるそうです。その枠がその時により、その1日3店舗で100から150ということなので、単純計算当選確率は 1% もしくは 1% 以下ということになります。それにその時のストック状況で、その当選していてもね、バーキン、ケリー、コンスタンスはありませんと言われることも多々あるそうです。じゃあなんでね、抽選なんかやってるんだよって言いたくもなりますが、そのクリスマスの時はね、バーキン、ケリー、コンスタンス以外のバッグのストックもなくて、当選してね、期待を膨らませてお店にやってくるお客様に付き合わされる販売員の方も大変だなと思いました。でも抽選に当選していてもね、中には当日やっぱりお店に行くことができませんという方もいて、そのキャンセル枠を狙ったお客さんでお店は殺到していました。なのでレザーデスクはすごく忙しそうにしていました。私たち夫婦もパリに行く前日から抽選にトライし始めて、滞在期間中はことごとく外れ続けて、本店の方にもね、キャンセル枠を聞きに3度ほど足を運びましたが、しかしこの手のお客さんにはもううんざりと言わんばかりの対応でした。でもね、本当にキャンセル枠がある時は入れてもらえるそうです。しかし一番手応えを感じたのは最終日です。例えばそのバーキン、ケリー、コンスタンス以外のバッグが欲しい方で、そのレザーのキャンセル枠を聞く場合に、その初めにね、はっきりバーキン、ケリー、コンスタンスはいりませんと言った上で、例えばそのエブリンが欲しいんだけど、そのレザーのアポイントメントを取ってもらえませんかと聞いてみることをお勧めします。そのね、100% 成功率があるとは言いませんが、なぜこのように言うかというと、そのパリ最終日にですね、バーキン、ケリー、コンスタンス以外のバッグが欲しいんだけどと言った時に、いつまでいるのというふうに初めて言ってもらえて、このいつまでいるのと言われると前回同様ほぼほぼ予約を取ってもらえますが、しかしこの質問が来た時はもうパリ滞在最終日、閉店1時間前ということで、さすがにきついと言われてあっけなく散りました。なのでこれから行かれる方はこの方法を初日に試されるか、その時間に余裕を持ってトライされることをお勧めします。
それでもハイマージンのアイテムを中心にお金をたくさんつぎ込むと、例外としてねレザーのアポイントメントを取ってもらえることもあるそうです。もちろんねその時の販売員の方やストックの状況でも変わってくるとは思いますが、やはりレザー予約の対応デスクにはこれだけお金を落としたんだからそのレザーのアポイントメントを取ってくれと言っているお客様もいらっしゃいました。最後になりますが、前回のエルメス動画のコメントで何名かの方にそのパリのエルメスには日本人の SA の方はいらっしゃいますかというコメントをいただいていました。そして今回パリのエルメスの本店で日本人の SA の方にお会いしました。3回行った中で2回お見かけして2回目の時に話しかけてみました。女性の方で、ずっと本店にいらっしゃいますかと伺ったところ、いる時はいるという回答をいただいたので、毎日出勤をしていらっしゃらないかもしれないんですが、もし日本語での接客をご希望の方は、レザーデスクにね一言日本人の SA をお願いしますとリクエストしてみるのもいいかもしれません。それでは私の話はこの辺にして、早速今回購入したバッグを開封していきます。ブックレットとレインコート、あとクロシェットとカデナが入ってます。さて今回私が購入したのはバーキン25センチトゴレザーのお色味がキャバンという2022年秋冬の新色です。そして金具はゴールドで刻印が2023年の B 刻印です。ここからは身長167センチの私がこのバッグを持ったサイズ感をお見せします。今日はねせっかくなので私はバーキンの30センチも持っているので、そちらとのサイズの比較感もお見せします。少し長くなってきたので、次回今回どのようにねバーキンを購入することになったのか、そしてその時の様子を前回同様体験談動画にしてみたので、ご興味があられる方はそちらもご覧ください。それでは皆様ここまで見ていただきありがとうございます。次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。